ちは、武者リサーチです。今日のテーマは日本株足踏み、この先の展開と注目セクターになります。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。アメリカ株、ナスダックも SP500 も高値更新中なのに、日本株は足踏みが続いていますね。本当にそうですよね。まあ、アメリカの株が、統制を強めているのに対して日本株がですね、それとは裏腹に、ここもう3ヶ月ぐらい足踏みを続けているということで、ちょっとですね、心配を、している方が出てきているんじゃないかと思うんですよね。一体なぜ日本株がこんなに足踏みをしているのかということです。武者リサーチはですね、基本的にはあまり心配してないというふうに考えているんですよね。その理由はやはりこれまでの株価上昇はあえて言えば金融相場、あるいは期待先取り相場だったと思うんですね。で、マーケットには期待を先取りするですね、金融相場と、そしてそれが現実のものとなってそれを含む業績相場と、あるわけですけど、今までは金融緩和と潤沢な流動性のもとで夢を買う、期待相場、これがですね、ずっと続いていたと思いますね。でしかし、いよいよですね、その期待が現実のものとなって本当に経済や企業業績を押し上げるかどうかということを織り込む、そういう場に入っていくわけですけれども、その端境期に今差し掛かっているというのが適切な見方ではないかなと思うんです。そのようにこう考えますと、今の踊り場はですね、早晩抜け出して再び、この3月までのような、力強い上昇に入っていくのではないかと、いうように思いますね。こちらにありますのは、今話になっております昨年年初以降の、世界の主要市場の株価推移ですけれども、日経平均はですね、ここ1年半を振り返れば依然としてアメリカの S&P よりも高いパフォーマンスではあるんですよね。でも圧倒的に優位だったところから、かなりアメリカに、詰められてきているという感じになってるんじゃないかと思いますね。で、この右側にありますのはリーマンショック以降の株価推移ですけれども、こちらで見ましても、このところアメリカが高値を更新していくのに対して日本がこうちょっと足踏みをしているということで、またちょっと差が開いているという感じがあります。で、武者リサーチが基本的に心配する必要がないというように思っているのは、やはり大きな長期の波がですね、もう変わっているということなんですよね。ここにありますのは、かねてからご紹介している、1980年以降のさまざまな経済指標の推移ですけれども、これを見ますと日本の経済も株も、2000年代の前半で、ダブルの底を入れて長期にわたる上昇の波に入っているということは明らかですよね。で、このように長期にわたる上昇の波は特に株価と企業業績ではもうはっきり現れています。ただそれに対して、労働者の賃金、雇用者所得、これはあまりはっきり、回復しているとは言えないですよね。それから土地の値段も高値から、8割という極端な落ち込みになった後、回復はしているけれども、回復は緩やかです。という意味でですね、今の日本経済というのは長期的な拡大の波には入っているけれども、全てが一様に良くなっているわけではなくて、まだら模様だということなんですよね。しかし重要なことはやはり経済のですね、最も重要なエンジンであり、そして先行指標はやっぱり企業の利益なんです。企業の稼ぐ力がなければ、何も始まらないと。雇用も始まらない、賃上げもできない、設備投資もできない。したがって経済は前に向かないわけですけど、今の状態というのは企業業績や株価はいいけど他があんまりついてきてないということです。で、これはいずれ企業が儲かっているので他にどんどん伝播をしていってですね、やがてはもっと広範な経済拡大に結びつくと、今はそのような状況のですね、端境期にあるんだと、いうように言っていいと思うんですよね。武者リサーチの見通しは
相場出直る、その鍵は実体経済の好転と業績続伸とのことですが、当面は何に注目されていますか？やっぱり一番大事なことはですね、今のところエコノミストが非常に悲観的慎重なんですよね。で、そのような慎重なエコノミストのように、再び日本経済はだらだらと停滞、局面に戻るのか、それともムシャリサチが考えているように力強い拡大の、トレンドに入るのかという見極めだと思いますね。その点で、ちょっとエコノミストの見方を紹介しますと、例えば今の日本のエコノミストのですね、主要の人々が投票をしているですね、ESP フォーキャストっていうのがあるんですけれども、これが日本のエコノミストのコンセンサスと見ていいと思いますが、これによりますと2022年度のですね GDP が 1.6%、 2023年度の GDP が 1.2% であったのに対して、2024年度今年の GDP の見通しは、エコノミストのコンセンサスではですね 0.6% と、ガタンと落ちるという予想になっているんですよね。で、このようにガタンと落ちる予想になっている、そんな状況になるかどうかということがですね、一番重要なポイントだと思うんですよね。で、エコノミストがなぜそれほど慎重なのか、理由ははっきりしておりまして、消費が停滞しているからです。ではなぜ消費が停滞しているかというと、賃金の上昇が十分でないのに、それ以上に物価が上がって、実質所得はですね、ここも1年半余りずっとマイナスなんですよね。ですから、結局、家計は、所得が減ってるわけですから、消費は増やせないと、いうのが今まで続いていることです。ただし、これがこのまま続くかどうかというところがポイントですが、ムシャリサーチはそうではないというように思っています。一番重要な要素はですね、やっぱり賃金の持続的な上昇が定着するだろうと見てるんですね。今年のですね、連合の集計によると、賃上げは 5.08% と過去30年で一番高い伸びになったんです。で、この 5% という賃上げに対して物価上昇率はいずれ 2% 台に落ちていくと思います。となると、再び賃金がですね、物価を上回る実質所得増加の時代に入ってくる、こういうことでですね、消費は力強さを取り戻す可能性が強いのではないかというのがムシャリサーチの主張なんですよね。で、ちょっと考えると明らかなんですけれども、賃上げの三拍子が揃ってるんですよ。第一は業績がいいってことです。業績がいい、企業の懐が十分ある、だったら上げられますよね。二つ目にですね、重要なことは労働需給が極めてタイトであると、つまりどこに行っても人手不足です。ということは、やっぱり賃金上げないと労働者雇えないと、いうことで、これも賃金が上がる条件ですね。三つ目に円安の結果、日本人の給料が世界の中で極端に低いってことです。こんな安い給料をほっといたら、日本の優秀な技術者は全部外資に取られてしまう。したがって上げざるを得ないと。この三拍子がですね、揃っていて、これはおそらく今年だけではなくて来年、再来年と定着するでしょうね。となると、賃金の持続的上昇はもうほぼ確かであり、物価を上回る実質賃金の増加というのがですね、経済の牽引者になることは間違いないだろうと、いうようにムシャリサーチは考えているんですよね。で、もう一つ大事なことはですね、設備投資がいよいよ佳境に入っていくってことなんですよね。もう皆様ご存知の通り、今日本そこら中でですね、半導体の大ブームが起こってますね。その九州や北海道はまるでお祭り騒ぎのような大設備投資ブーム、これがですね、日本全国に広がっていくというのもかなりはっきり見えてきていることです。で、この背景にはかねてから説明しているように、中国に集中しているサプライチェーンを安全な日本に移したいという地政学的な、理由があることは明らかですよね。ということでですね、円安もあってこのところ設備投資ブームがかなり活発化しているということであります。ここにありますのは3月の時点の短観によるですね、日本企業の設備投資の見通しなんですけれども、2023年はですね、製造業の設備投資ではなんと国内投資 19%、
に対して海外投資が 1.7% と、まあ、圧倒的にですね、企業は国内にどんどん投資をするというスタンスに変わってきてるんですよね。まあ、2024年は今のところ控えめな見通しですけれども、これはこれから大きく上方修正されていくとなると、賃金の上昇と設備投資というこの、まあ、言ってみれば2つのエンジンがどんどん活発化していくわけですから、日本経済のですね、まあ、成長率は強まっていくというように見るのが、まあ、重要だと思うんですよね。まあ、そういう観点から見て今大事なのは7月1日に発表される、まあ、6月の日銀短観がどういう、まあ、状態になるかということですね。おそらく日銀短観は再び企業の景況感の改善という結果になるでしょうし、そこで再び設備投資は、まあ、大きく上方修正されていくと思います。そしてまた企業の収益が、まあ、非常に好調であると、まあ、いうことももう一つの好材料として言えると思うんですよね。まあ2024年度の企業の当初の利益見通しは、まあ、5% から8% ぐらいと、まあ、非常に控えめな増益の見通しになっています。したがって、まあ、企業の表面的な利益見通しを見て、まあ、ちょっと企業は悲観的なんじゃないかというように見る人もいるんですが、それは間違いで、今のところ企業は控えめですけれども、まあ、相場に上方修正されていくと思います。その控えめな理由は2つありまして、1つは今の150円というような円安がずっと続けばいいけど、また円高に戻る可能性ある。円高になったらまた利益減ってしまうと。したがって相当円高になっても大丈夫というバッファーを設けているというのが1つです。2つ目にですね、やっぱり企業が景気見通しを考える上で、先ほどご説明したように日本のエコノミストが悲観的なんですよね。まあ、去年の、まあ、1.2% 成長に対して今年は半分の 0.6 と言ってると、まあ、おそらく去年並みの成長になるだろうとムシャリサチは思うんですけど、まあ、こんなにエコノミストが悲観的だったらとりあえずは慎重にということになりますよね。したがってこの慎重な企業業績の見通しもこれから、まあ、機を追うに従ってどんどん上方修正されていくと、まあ、いうようにこう考えますとですね、まあ、この日銀短観から始まる、まあ、今年の、まあ、後半、まあ、かなりですね、まあ、アップビートの企業からのニュースが期待できるのではないかというのがムシャリサチの主張なんです。日本経済は先進国の中では珍しく潜在成長率が高まる国と主張されていますね、はい、なぜですか？そうですよね、まあ、日本のエコノミストもそれから、まあ、経済学者も先進国は経済は成熟化して成長率はどんどん落ちていくもんだとみんな思っていると思います。まあ、一般的にはそれは正しいと思いますが、これから先の日本はそうはいかないというのがムシャリサーチの強い主張です。なぜなら過去30年日本経済は不必要に足踏みをしたわけですよね。それを取り戻す高い成長の時代に入っているというのがムシャリサーチの主張なんですよね。でそれは、まあ、これだけ足踏みをしたんだから、まあ、十分にバネが効いていて次の、まあ、拡大は高くなるというようなことのほかに、もっと重要な要素はかねてから言っているように、あの危ない中国にサプライチェーンを依存していると、安全な日本に移さなきゃいけないとなると、日本から逃げていった工場がどんどん日本に戻ってくるという、こういう大きな地政学的な背景があるからなんですね。ということで、まあ、ムシャリサーチはこれはもうほぼ間違いなく、先進国の中で日本だけはですね、むしろ過去10年よりもこれから10年の方が成長率が高まると、まあ、当然デフレからインフレへと変化もあります、まあ、そういうようにこう主張しているわけで、それがですね、おそらく株式市場に評価されて、まあ、日本株の突出したパフォーマンスをこれから作っていくのではないかと思いますね。